日本と同じ感覚で引っ越しをしようとすると、ドイツではうまくいかないかもしれません。モイン、私たちは去年西ドイツから北ドイツハンブルクへ引っ越しました。日本での引っ越しは経験がありましたが、ドイツでの引っ越しは想像以上に大変でした。今回は何が一番きつかったのか、実際にどう進めたのか、日本人が事前に知っておくべき注意点を体験ベースでお話しします。私たちの家探しの条件はこの通り。条件としては日本ではそこまで特殊ではありませんが、ドイツではここからすでに難易度が上がります。正直に言うと、ほぼ全部きつかったです。特に物件探し中の応募競争。日本と違って内見までたどり着くだけでも大変です。その他、キッチンや調理家電がないという謎のパターンも存在することや、敷金がすぐには返ってこない現実など、日本と違いすぎて発狂しかけました。外国人の場合、これにシューファー問題が加わるので、さらにハードルが上がります。ドイツでも家探しは賃貸サイトが主流です。ただし、日本より見るべきポイントがかなり多いです。まず家賃表示にはカルトミーテとバームミーテの2種類があります。一般的にカルトミーテは暖房費や教育費などを含まない家賃で、実際に毎月支払うのはバームミーテです。さらに費用が想定を超えると年単位で追加請求があります。私たちは前の家で約700ユーロの追加請求がありました。つまり毎月かかる全体の家賃プラス追加請求が発生する可能性は最初から考慮しておく必要があります。次に敷金問題です。ドイツには礼金はありませんが敷金はあります。日本同様に家賃の 2,3 ヶ月分が一般的です。日本との大きな違いは返金まで最大6ヶ月かかることがある点です。それは法律で6ヶ月以内の返金が許されているからです。私たちも今回何度か連絡をしてギリギリ6ヶ月以内で返金されました。なので敷金は当分戻らない前提で資金計画を立てた方が安全です。そして最大のカルチャーショックがキッチン問題です。ドイツではキッチン付き物件は当たり前ではありません。コンロ、オーブン、換気扇が一切ない状態で貸し出されることもあります。西ドイツでは特にこの傾向が強く、マークは過去にシンクも自分で設置したこともあります。ベルリンやハンブルクなどの大都市ではキッチン付きの物件も多い傾向にあるようですが、最終的には完全にオーナー次第です。実際、西ドイツでマークが貸し出している物件はキッチン付きで食洗機まで完備しています。なのでエリアだけで判断せず、必ず物件ごとにキッチンの有無を確認する必要があります。さらに駐車場やエレベーターの有無も要確認です。特にアルトバウと呼ばれる古い建物は駐車場なし、エレベーターなしが基本です。雰囲気はいいですが、引っ越しや日常生活はかなり大変になります。ここが最大の落とし穴です。ドイツでは内見したいですだけでは不十分です。家族構成、なぜ引っ越すのか、支払い能力を文章で伝え、あってもいい人物かどうか判断されます。完全に就活です。そしてここで出てくるのが
シューファー。簡単に言うとドイツの信用スコアです。支払い遅延や契約履歴などをもとに評価され、家探し以外にも使われます。外国人は履歴ゼロイコール評価不能になるため、これが大きな不利になります。さらにいい物件には100件以上の応募が普通に来ます。掲載開始から数時間で候補が締め切られることもあります。しかも返事が来ないことがほとんどなので、ダメだったのか検討中なのか分からず、精神的にもかなり消耗します。マークは貸し出し側の気持ちもわかるので、そんなもんだと私をなだめますが、返事がないとどうも動きづらく、本当にそわそわします。さらに日本と大きく異なるのは、内見は平日限定で現住民が案内するケースが多いです。引っ越す側も引っ越しする側もスケジュール調整の負担があるので、正直めちゃくちゃめんどくさいです。契約自体は必要書類を揃えればスムーズでした。ただし契約内容は必ず細かく確認した方がいいです。マークさんが気をつけてくれているので知ってはいたのですが、私たちの前の家では退去時に業者による壁の塗り直しが必須で、敷金とは別に退去時に費用がかかりました。物件ごとに条件は全く違います。引っ越し業者は数社から見積もりを取りました。私たちはパッキングを自分たちで行い、運搬と家電設置を依頼しました。予定はかなり流動的で、2日間に分けて引っ越しを行うはずが、急遽その日のうちにハンブルクへ移動することになりました。ドイツでは何においても予定通りに進まない前提でいた方が気が楽です。役所手続きは意外とスムーズでした。前回の町では予約から3ヶ月待たされたので少し驚きました。ただ大都市では予約が取れないことも多いとよく聞くので、引っ越しが決まったら即手続きの予約をおすすめします。正直かなり高額です。新居だけで家賃約4ヶ月分、前回の住居のもろもろで約1800ユーロ、引っ越し代は約5000ユーロ。でもドイツではバンなどを借りて自力で引っ越す人もたくさんいます。私たちももともとその予定でしたが、今回は業者を利用しました。それにしてもペンキ代や掃除代を敷金とは別で支払っているのに、なぜ約1ヶ月分しか返金されないのか謎ですよね。マークは少しでも返ってくるだけマシだというのですが、あまり納得はいきません。ドイツ人が一つの住居に長く住む理由は、引っ越しのめんどくささやその高額さゆえなのかもしれませんね。応募時は就活同様、この人に貸してあげたいと思ってもらえるようにきちんと人物像を伝えましょう。いいと思った物件情報にはすぐに応募できる準備が必要です。オーナーはすべての応募者情報に目を通すわけではありません。キッチンや調理家電は付帯されているかどうか確認しておくと後で困りません。ちなみにタウシュボーヌングと書かれた物件は住んでいる部屋を交換するための物件情報なので、シンプルに部屋を借りるだけの物件ではありません。また駐車場の有無または空きがあるか、引っ越し先に搬入したい家具が入るかを確認しておくと安心です。契約内容も物件ごとに異なるのでお忘れなく。引っ越し後もルーエツァイトはご近所トラブルを避けるために要チェックです。と
ドイツでの引っ越しはドイツ人でも大変です。ですが知っているだけで避けられるストレスも多いです。これからドイツで引っ越しをする方の参考になれば嬉しいです。チュース